久しぶりに田中の家来たな。いや、インターホンの音独特すぎるやろ。インターホンって大体ピンポーンじゃないの？こんなのもあるんだ。全然出てこないな。寝てるのかな？もう一回鳴らしてみるか。いや、インターホンの音にレパートリーあるやん。インターホンの音って何種類も設定できるんだ。さっきの音と全然違うんだけど。2個目も独特だな。これ配達員さんとかびっくりするだろうな。てかまだ出てこないな。もう一回押すけどまた違う音なるのかな。種類豊富やな。また違う音だな。お、田中出てきた。ごめんごめん。トイレ行っててさ。全然大丈夫よ。そういえば、インターホンの音いろいろ種類あるんだね。インターホンの音一種類だよ。いや、これ怪奇現象だったんかい。